和歌山県有田美濃島漁港。時は2021年12月、起死回生、一発逆転、一攫接近。まあ聞いてください。親子船の住吉丸は朝3時に出航して、目指すは日の岬って言いますのが、年末になればエソという魚が値段が上がってきます。数日前にその辺の漁場でエソでかなり水揚げがあったと聞きました。住吉丸親子船はエソを狙いに船を走らせました。3時に出航して、そして1回目の網でエソを狙ったんでございます。そしてエソを少し取って、2回目の網どうするなと、まずその1回目の網にもうあげようかな、いやいやもうちょっと引っ張れよ、もうあげようかな、いやいやもうちょっと引っ張れよっていうやり取りをしながら、思った以上の時間を引っ張ることになりました。そして上げてからエソを取ったんでございます。じゃあそこまで行ったんだから、今度は反対向いて戻ろうかと網を掘り込みました。それが運命だったんです。同じようなところを戻った住吉丸はポツポツと魚探の反抗を見ました。でも反応が小さいために、何の魚かなって思ったそうでございます。しかしどうやら船の進みが遅いんでございます。思ったように船が引っ張れないんでございます。なんか入っとるんかな、船が進まねえなと思いながら、1時間以上網を引っ張りました。そして網を上げたら重たいんでございます。なんじゃこの重さはと、そんなに入っとる感じはせんのだけど、網は重たいど、やばいどこら、なんか入っとるな、なんだろうかなって上げたらびっくりだ、ご覧の通りマナガツオの塊、大きなマナガツオばっかりだ。今までこんなマナガツオは見たことないな、しかもこんなにたくさん、数えたら200数十匹だ。えらいことだこりゃと、年末だ、流行り病も落ち着いてきてな、境内活動も活発になってきたと、さあいくらするんだこれは、楽しみだな。去年とは違うぞ、今年は高級魚が値段上がってきたぞ、さあいくらだっていうことで競りに行ったら、なんとなんと8匹で5万7000円とかな、大きなやつに関してはな4匹で5万円とかだ。なんじゃこら、びっくりするような金額だと、さあそれでえらいことじゃこりゃと、夢のような話だこれ、まるで夢を見たるような感じだという感じでございました。エソを狙ったつもりがな、こんな大当たりしちまったと、びっくりしたなと。なんと値段がびっくりだぞ、100万超えておりました。100万だよ、今年のな底引きで100万取ろうと思ったらな、1ヶ月以上かかるでな、1日で100万以上取ることってな、漁師でもな、長年漁師しとってもな、めったにあることじゃない。1年2年に一度あることでもない、もっとない。100万以上超えるっていうのはな、漁師生活やっとってな、取ったことない人もあるぐらいだ。100万を超えるっていうことは本当に珍しいことなんだ。もうすっごいどこりゃと、本当にな、値段が良かった。とにかく値段だ、200数十匹でな、100万を超えておりました、おめでとうっていう話でございました。 ありがたい。このマナガツオな、とにかくマナガツオっていうのはな、大きければ大きいほどうまいんだ、別格だよ。もうな、1.5 キロを超えたりな、もう2キロサイズになったらびっくりするぐらい脂トロトロでうまいからな。でこのマナガツオはな、もう丸丸しておった、うまいのに間違いないと。でもな、漁師やってでもなかなか大きなものは食べれる機会はない、本当に貴重だよ。これをな、口にできる人っていうのは幸せもんだなと思うな。大きなマナガツオ、ぜひな、高級料亭とかな、百貨店とかに売っておったらな、食べていただきたいな。
これは珍しいぞ。一生に一度はこの大きなマナガツオを食べていただきたい。そして自慢していただきたい。小さなマナガツオはな、俺たちのところではマナガツオとは言わん、チョウチョって呼ぶ。大きなのに関してはカツオと呼ぶわけだ。これは立派なカツオだ。うまいぞ。でこのマナガツオっていうのはな、青い魚のカツオとはまた種類が違うからな。一緒とは違う、全く別種類だ。マナガツオ、とにかくな、うまいぞ。これはうまい。どうでしたか、住吉丸のマナガツオ。しゃー、タグムネな、まだまだ興奮してるからな、ちょっとこれを動画にしたかったわけだ。これは記念すべき日だぞ。本当に100万超えだよ、すごいぞ、という話でございました。以上、タグムネのお話に付き合っていただきましてありがとうございます。はいや、はいや、今日もゆくゆく暴れん坊タグムネ、はいや、登録よろしく。バンボー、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 暴れん坊タグムネ。